こんにちは皆さん。この動画ではヘッドフォンのサウンドコールスペース1をアプリケーションに追加する方法をお見せします。ヘッドフォンを電話とペアリングしてください。ペアリングができているならステップ2に気は抜んでください。設定を開いて Bluetooth を選択します。そして電源ボタンを押し続けて ED ライトが軽く点滅するまで待ちます。さあ始めましょう。デバイスリストでそれをクリックして設定を隠してください。ではアプリケーションを開いてデバイスを追加をクリックします。ヘッドフォンを選択して今度はあなたのヘッドフォンをクリックしてください。わかりました。やりました。この動画をご覧いただきありがとうございます。役に立ったと思ったらぜひチャンネル登録と動画にいいねをお願いします。私にとって本当に重要です。またね。